こんにちは、つんです。突然ですが、これご存知ですか？発売するや否や即完売でなかなか買えなかったスリコのヒットアイテム、スティックジェルネイルです。再入荷したので早速買ってきました。結論から言うと、これが本当に使いやすくて、今はもうたまにしかネイルをしない私にとっては、もうこれだけあればいいじゃんと思うほどでした。このスティックジェルネイルを使ったことをきっかけに、ほんと長い間放置していたジェルとかマニキュアとか、もうこれ全部捨てることにしました。ということで、まずは捨て活です。ネイルは後半にレビューをするので、もし捨て活に興味がない方は飛ばしてご覧ください。マニキュアとかジェルとかって使い切れないことが多いし、捨てるのも面倒なんですよね。もう使わないだろうなと思いつつもしまい込んでる人多いんじゃないでしょうか。はい、それ私です。しかもネイルってちょっと凝り始めると、あっという間にアイテムが増えがちですよね。我が家も気がつけばこんなにありました。もうネイルをしなくなってから結構年数経つんですが、うちにあったポリッシュとかジェルとかはもうとっくのとうに使用期限が切れていました。使用期限はだいたい未開封で3年ってことなので、開封したらもっと短いですよね。で、残すものと捨てるものに仕分けていきます。今回はネイルはもう全捨て、ストーンとかっていうその飾りのパーツなんかは保留、道具類は残すことにしました。さて、このジェルやマニキュアの捨て方ですが、私が住んでいる地域の自治体に問い合わせたところ、容器がガラスとか燃えないゴミの場合は中身を出して、あとこういう除光液とか中身が液体の場合は空にして捨ててくださいということでした。あとこれジェルですね。中身がドロッとしてますよねっていうことを確認されたんですが、容器がプラスチックなら蓋をしてそのまま捨てて大丈夫ということでした。この捨て方はお住まいの地域によって変わると思うので、詳しくはお住まいの自治体にお尋ねください。ということで、まずは中身を出す準備。ビニール袋を広げて中に新聞紙を敷き詰めておきます。今回は除光液も捨てるので換気が必要ということで、うちは猫がいるのでベランダで作業することにしました。もう最近はジェルしか使ってなかったんですけど、引き出しの中を見たら雑誌の付録でもらったちっちゃいマニキュアが7本も入っていました。竹串で中をぐりぐりしながら地道に出していきます。もうこの捨て方がね、手間なんですよね。私はこれが面倒で長年放置しちゃっていました。ちなみにマニキュアの瓶は資源ではなくて燃えないゴミで出してくださいということでした。なかなかこれ中身が出ないので、ひっくり返したまましばらく放置したり、ティッシュで中をぐりぐり拭いて捨てました。除光液は新聞紙に染み込ませて捨てます。もちろんこれ新聞紙じゃなくてももう捨てる布とかでも OK です。いつもやっぱり使い切れないので大容量は買うのやめようと思いました。新聞紙を追加しつつ、除光液は揮発性が高いので袋を開けて少し乾かしてから捨てました。はい、では残すものを収納し直します。今回は仕切りとかケースを用意していなかったのでどんどん入れただけなんですけど、長年放置していた使わないネイルを一掃できて気持ち的にもすっきりしました。はい、さて大人気のスリコのジェルネイルはマグネットパウダー入りのマグネットジェルネイルという商品とマットなカラージェルがあって、それぞれ6色展開です。私が行った店舗ではカラーは全色まだあったんですが、マグネットの方は
ピンクとブルーとグリーンが売り切れていました。今回はマグネット1本とカラー2本を購入。パッケージの注意事項はちょっと文字が小さくて老眼には厳しいんですけど、未硬化ジェルの出ないノンワイプタイプで拭き取りが不要です。ベースもトップコートもいりません。さらにこれお湯で落とせるのでリムーバーもいらないんですよね。必要なアイテムが少ないっていうのはすごくいいなと思いました。で、最大の特徴は何といってもスティックタイプなところ。スリムで場所を取らないし、縦にも横にも収納できます。従来の容器と違って倒してこぼすっていう心配もないし、さっきみたいにこんな面倒な捨て方をしなくて済みます。キャップと反対側を回すとジェルが染み出てきます。筆がいらないっていうのもいいですね。内容量は 2g、10本塗りでおよそ10回分使えるそうです。だいたいジェルもマニキュアも今まで私使い切れたことがなかったので、私的には量もこれぐらいがちょうどいいなと思いました。ダイソーとかセリアとか100均でもジェルネイルは買えるんですが、私の記憶が正しければペンタイプは今のところ多分スリコだけかなと思います。もちろんペンタイプのジェルっていうのは他のメーカーさんで買えるんですが、330円は破格です。これはもうバズるわけですね。ではスリコのネイルを塗ってみましょう。まずは爪の油分を取り除きます。私はネイルクレンザーを使いましたが、消毒用のエタノールでも OK です。やっぱりね、爪に油分が残っているとジェルが弾いたりまだらになったりとかして剥がれやすくもなるそうなので、ここはちょっとしっかり拭き取ります。本当は甘皮の処理もした方がいいんですが、今回は割愛しました。はい、こちらカラージェルのピンクベージュ02番です。初めて塗った感じは薄付きだなと思いました。筆は硬すぎず柔らかすぎず、とっても塗りやすかったです。一度塗りでこんな感じです。硬化しながら薄く塗り重ねるのが良さそうですね。で、硬化します。そういえばこのネイルライトもスリコで買いました。UV LED ネイルライト330円です。カラーはグレーと表記されていたんですが、ほんのり紫に見えるのは私だけでしょうか。折りたたみ式でコンパクト。UV LED のライトが6つついています。これね、折りたたんでもね、このライトが隠れないっていう形になってるんですよ。なのでハンディタイプとしても使える 2way です。重さは 55g でめちゃめちゃ軽いです。ちなみにサイズはご覧の通り。ケーブルはマイクロ USB タイプ B で長さは1メートルほどでした。USB なのでコンセントに直接挿したいっていう場合は別途アダプターが必要です。昔の iPhone についていたアダプターも使えるんですが、最近の小型家電ってだいたい USB 接続多いですよね。なので USB 付きのコンセントタップが1つあると便利かなと思います。スイッチはここにあります。スイッチを1回押すと1分、長押しすると2分で自動的に切れる仕様になっています。タイマー付きなのも嬉しいですね。結構ちゃんとした説明書も入っていました。これダイソーの色違いかなっていうぐらいそっくりなんですが、ケーブルはダイソーの方が50センチ長かったです。ちなみに左は私が10年以上前に買ったネイルライト。もうかなり大きくてですね、時代の流れを感じました。はい、ではネイルの方に戻ります。1分でしっかり硬化しました。
そしてその後ですね、塗り重ねてその都度硬化しました。2度塗りでこんな感じ。そしてこちらが3度塗ったところです。ちょっとね、塗り方が薄すぎたかもしれません。で、結局今回は4回塗ったんですが、多分3回普通に塗ればいい感じの色になると思います。はい、そしてこちらがグレージュですね。グレージュの方も1回だとかなり薄いシアーな感じなんですけど、3回塗り重ねたらマットな感じに仕上がりました。はい、お次はマグネットネイルに挑戦してみます。マグネットネイルっていうのはマグネットでパウダーを動かしていろんな模様を作れるっていうネイルなんですね。1塗り目は普通に塗って硬化しました。やっぱりマグネットネイルも薄めでシアーな質感です。そしてこの時は残念ながらスリコのマグネットが売り切れで入手できなかったんですよ。なのでひとまず100均のネオジムマグネットで代用をしてみようかなと思います。割り箸にセロテープでネオジムマグネットをくっつけました。マグネットジェルを塗って、まずは4方向からゆっくりマグネットを当ててパウダーを中心に集めます。私これマグネットネイルって初めてやったんですけど、マグネットを当てたらパウダーが集まるのかなと思ってたんですが、逆でした。そして根元にマグネットを当ててパウダーを先端に移動させていきます。パウダーが移動しているのお分かりになりますでしょうか？今これね、グラデーションを作っています。ジェルっていうのは硬化しなければ失敗しても何度もやり直せるっていうところもいいですよね。で、ご覧の通りネオジムマグネットでもそれなりにグラデーションができました。マグネットネイルは結構キラキラしているのでラメの代わりに使ってもいいですね。で、このスティックネイルは使い終わったら筆についたネイルをしっかり拭い取ってから暗所に保管してくださいと書いてありました。はい、でその後ですね、やっぱりネイル専用のマグネットで一回試してみたいなと思いまして、スリコのマグネットスティックと似たような商品を Amazon でポチりました。こちら550円です。スリコのやつは165円なのでちょっと割高ですね。で、四角と丸いマグネットが両端についている 2way です。使い方は同じですね。4方向からパウダーを真ん中に移動させて、ちょっとねこれ うまくいかなかったです。私の磁石の当て方が悪いのかなと思うんですけど、やればやるほどパウダーが沈むこともあってコツをつかむまで時間がかかりそうな気がしました。で、なんとか集め終わったら四角いマグネットを上にかざすとこんな風にラインが作れます。ちょっと当て方間違えるとすぐ消えちゃうので気をつけてください。もう一回やってみたんですけど、2回目はちょっと薄くて失敗しました。こんな感じで多少やっぱり練習は必要かなと思うんですが、パウダーが動く様子を見てるのは結構楽しかったです。グラデーションは丸い方を当てて作ります。ちゃんとできましたよね。割とね、グラデーションは比較的簡単かなと思いました。はい、お次は落とし方ですね。本当にお湯で落とせるのか試してみます。42度のお湯に 1,2 分つけてみました。結構しっかりくっついていて最初だけ苦労したんですが、この端っこのきっかけさえつかめたら、あとはゆっくり進めていけばこんな風にペリッと剥がすことができました。
私がジェルネイルをやらなくなったきっかけっていうのは、このオフがすごくめんどくさかったっていうのもあるので、お湯で落とせるっていうのは本当にありがたいです。そんな話をしている間にお湯できれいに取れました。ダメージもね、ほぼなかったです。はい、ネイルをオフした後は念のためにオイルを塗っておきましょう。これは無印のネイルオイルなんですが、やっぱりこれもペンタイプでとっても使いやすいです。はい、こんな感じでいいことずくめのスリコのネイルですが、一つ残念なのは使用期間が短いこと。1回の使用は3日程度が目安らしいです。ジェルネイルってだいたい 2,3 週間持つこともザラなので、毎日ネイルを欠かさないよって人にとってはお手入れの回数が増えることがネックかもしれませんね。ただ爪を痛める原因になるのでおすすめはしませんが、ぶっちゃけ3日以上余裕で持ちました。数日後に銀座のスリコにふらっと立ち寄ったら、購入個数制限になっていた上に、なんと全色完売していました。私が買った時にはなかったマグネットスティックだけはありました。ただこれまだネットには在庫があったので、もし購入される方はオンラインショップの方が確実かなと思います。概要欄に一応リンクも貼っておきます。はい、今回の動画は以上です。少しでも参考になったらチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。